学生寮？はい。あなたの暮らしている場所を見ておきたかったのでございます。え？私はこちらの世界を探訪して多くのものに触れました。あなたの学校に行ったり、街を歩いたり、食を楽しんだり、神社で無邪気に過ごして、何もかもが忘れられない思い出、きらめく宝珠のようでございます。どうしてこうも充実を感じたのか。答えは実感だと存じます。実感？私は客人との接点によって初めて外界を知り、意義を与えられる。今こうしてあなたとつながりを持ち、私はそれを得たのです。あなたはいかがでしたか？一年、この場所で過ごされてみて。いろいろなことがあった。本当に、いろいろなことが。いかがなさいました？一箇所、行きたいところがあるんだ。どちらに？始まりの場所へ。家主が亡くなったというのに、よく掃除が行き届いている。私は。コロマル。新垣さんがよく作ってくれたね。そのお皿で、コロマルのご飯。僕に作れって言うの？無理だよ。僕に新垣さんの代わりはできない。無理だよ。無理なんだよ！新垣さんはもういない。もうすぐ僕たちだって。くれるわけない、こんなの。10年前、あの事故があってから、俺は多分ちゃんと生きてなかった。だけどこの街に来て、仲間と過ごして、そうして初めて。
俺は生きることを始められたんだと思う。こちらです。そちらはお嬢様が生まれた年に作られたとても貴重なワインです。私の生まれた年に？はい、お嬢様が成人された時にそのワインを一緒に飲むのが夢だと生前ご当主はよくおっしゃっておりました。お父様が？お父様、どうしよう。これからのために生きろか。厳しいな、荒垣さんは。生きるのって死ぬほど大変なんですから。そうか、お前もつくづくおせっかいだな、シンジ。だったら最後まで見ていてくれ。お前の分まで悪あがきしてやる。僕はもう助からないでしょう。最後に一つだけ、これを見たどなたかが娘にゆかりに会うことがあったら伝えてほしい。父さんはお前と一緒に過ごせてこの世の誰より幸せだった。愛しているよゆかり、どうか元気でいてほしい。わかったよ千鳥、お前の分まで生きねえとな。答えは得たといったところでしょうか。今のあなたなら命の答えにたどり着けるかもしれません。命の答え？ご存知ですか、アルカナとは人の一生を示したもの。それらを手中に収め真の意味で生きた者だけがたどり着けるのでございます。あなたなら、あるいは。さて、縁も竹縄ではございますが、私はそろそろおいとましなければなりません。実は本日伺ったのはこの世界に興味があったからと、もう一つ命というものの価値をこの目で確かめたかったからでございます。そう、満足？ええ、とても。そうか、お客様に幸があらんことを。それではごきげんよう。